もう韓国経済はどうしようもありません。お疲れ様です。パーソナリティのアスカです。動画をご覧いただき、ありがとうございます。さて本日のテーマは、韓国消滅へカウントダウン、政府、企業、国民のいずれもどうしようもなくなる、をお送りします。韓国の自営業者が直面する多重借金地獄。韓国の自営業者が借金の泥沼にあえいでいます。返済不能な債務額は、昨年同期比で 53% も急増し、その総額は驚愕の3兆6千億円に達しています。例えば、ソウル市ソンドン区で金パ店を営むチョ・ミョンソクさん、43歳は、5つもの金融機関から借り入れを重ね、約1800万円の借金を抱えています。新たな融資を受けられない絶望的な状況に直面し、もうこれ以上借りる先がないと途方に暮れています。チェさんのような多重債務者は、韓国全土で増加の一途をたどっています。借金を借金で返す、自転車操業を余儀なくされているのです。韓国銀行が2023年8月に発表した最新のデータによれば、自営業者向けの融資残高は151兆4000億ウォン、約18兆1680億円と、前年同月比で 11.8% も増加しています。さらに憂慮すべきは、3ヶ月以上の延滞債権の額が、前年同期比で 53.6% も跳ね上がり、4兆2000億ウォン、約5040億円に達したことです。売上激減と高金利という二重の苦境にあえぐ自営業者は、借金返済の限界点を超えつつあります。特に事業経験と資本力に乏しい、20代から30代の若手自営業者の延滞率上昇が顕著です。ソウル市カンナム区で居酒屋を経営するパク・ジュニョンさん、39歳は、売上が半減する一方で、毎月の返済に追われている。このままでは店を畳むしかないと嘆いています。韓国経済の先行きは暗淡たるものがあり、ウクライナ情勢の長期化に伴う物価高騰や、半導体不況に起因する輸出の落ち込みなど、景気回復の兆しは当面見えません。イ・スンジェ教授は、借金返済に行き詰まる自営業者が続出するだろう。抜本的な債務リストラと、事業再生の仕組み作りが、喫緊の課題だと訴えています。反面、日本政府は自営業者支援に手厚く、数年前には、無利子、無担保の貸し付けを実施し、最大6000万円を融資しました。返済期間は最長20年で、当初5年間は、元本返済が免除されます。加えて、セーフティーネット保証や、危機関連保証など、信用保証制度の拡充にも注力しています。居酒屋を営む田中さん、48歳は、一時売上が半減したが、政府の支援策のおかげで、店を守り抜くことができたと語ります。こうしたパンデミックの際の対応の違いにより、日韓の間で、現在の経済に大きな差が生まれているのです。韓国政府の自営業者支援策は逆効果。韓国政府は苦境に陥った自営業者を救済するため、様々な融資制度を導入してきました。しかし、これらの施策が逆効果となり、自営業者の債務問題を一層深刻化させているのではないかと危惧する声が高まっています。政府の過剰な支援により、本来ならば市場から撤退せざるを得ない限界企業までもが、無理やり延命させられていると指摘されています。2020年4月に開始された利子支払い猶予措置はこれまでに7回も期間延長され、2026年6月までと丸6年近くも先送りされる異常事態となっています。政府は事業の将来性を見極めることなく安易に支援を継続すべきではないと専門家は警鐘を鳴らしています。韓国の政治学者チョン・ギョンフ教授は、政府の安易な支援はかえって自営業者の自助努力を阻害し、債務問題を先送りするだけだと苦言を呈しています。加えて韓国では、個人の借金も急速に膨らんでおり、家計債務問題が深刻の度を増しています。2023年6月末時点の家計債務残高は187兆2000億ウォン、約22兆円と過去最高額を更新し、GDP 比では 106.2% に達しました。IMF の調査でも、韓国は6年連続で家計債務の GDP 比率が世界最高となっています。韓国の経済学者、キム・ジュンソク教授は、家計債務の急増が消費の足を引っ張り、景気回復の重しになることは必至だ。政府は自営業者支援とともに、家計債務の抜本的な対策にも本腰を入れるべきだと提言しています。一方、日本政府はコロナ禍において、中小企業や個人事業主の支援に全力を注いできました。日本政策金融公庫の実質無利子、無担保融資制度では、
約85万社に総額85兆円もの資金供給が行われています。また各税務署では納税猶予制度を積極的に運用し、中小企業の資金繰りを支援しています。印刷会社社長である鈴木さん、63歳は、政府の支援策のおかげで従業員の雇用を守り抜くことができたと感謝の言葉を口にします。加えて日本政府は事業再構築補助金を創設し、中小企業の業態転換やデジタル化を後押ししました。経済産業省の担当者は、単なる融資だけでなく事業の継続と発展を支援することが重要だと力説します。こうした日本政府の迅速かつ的確な対応により、深刻な企業倒産や失業者の急増は回避されています。一見すると同じような政策に見えますが、一体何が違うのでしょうか。これは韓国の場合、単にお金をばらまいただけですが、日本は各社の状況に合わせて業態転換やデジタル化を支援したことが大きいと見られています。単に企業の寿命を伸ばすだけでなく、そこからさらに進化するように促したことがかなり効果的だったようです。韓国政府の消極的な家計債務抑制策、こうした経済状況をどうにかしようと、韓国政府は国内総生産 GDP に占める家計債務の割合を 100% 以下に抑えることを目標に掲げています。その目標設定があまりにも消極的で非現実的だと批判の的になっています。政府には国民の借金を積極的に抑制しようという強い意志が感じられないと指摘されています。政府は目先の景気浮揚ばかりを重視し、国民に借金を煽ってでも消費を促進しようとしている点が問題視されています。実際今年3月の国会予算決算特別委員会では、与党国民の力のパク・ジョンア議員が借金をしてでも消費を増やすことが経済活性化の近道だと発言し、物議を醸しました。野党共に民主党のイ・ジェミョン議員は、政府与党は国民を借金付けにして景気浮揚を図ろうとしていると猛反発しています。しかし韓国ではすでに個人破産申請件数が急増しており、2023年には前年比 28% 増の16万2000件に達すると予測されています。このまま家計債務が膨らめば金融システムが破綻しかねないと、韓国銀行のチョン・ギョンホ総裁は警鐘を鳴らしています。特に懸念されるのが不動産購入向けローンの野放図な増加です。2023年8月末の住宅ローン残高は111兆2000億ウォン、約13兆3440億円と前年同月比で 13.8% も増加しました。政府は不動産バブルを助長するような無秩序な融資拡大を阻止すべきだと、コリョ大学経済学部のイ・スンジェ教授は主張しています。さらに韓国では高齢者の貧困問題も深刻の度を増しています。75歳以上の高齢者の 61.3% が相対的貧困状態に置かれ、農漁村地域の90歳以上では 78.2% が貧困にあえいでいます。貧困高齢者の平均年間所得はわずか81万ウォン、約97万円程度で、国民年金の平均受給額は月45万ウォン、約5万4000円と低水準です。年金制度の抜本的な改革と高齢者向けの所得保障制度の拡充が急務だと、社会福祉学者のパク・チョルス教授は訴えています。一方、日本の高齢者の貧困率は2023年時点で 13.9% となっており、これは OECD 加盟国で最も低い水準を誇ります。国民年金と厚生年金による充実した老後保障制度が機能しており、生活保護制度により年金だけでは生活が困難な高齢者の最低限度の生活が保障されています。東京都新宿区に住む田中さん、78歳は、国民年金と厚生年金のおかげで老後の生活に大きな不安はありません。病気になっても医療費の心配もいりませんと、日本の社会保障制度に満足感を持っています。すべての高齢者が尊厳を持って安心して暮らせる社会の実現に向けて、日本政府は制度の拡充と円滑な運用に尽力しています。こうした両国の違いにより、韓国は年金だけでは生きていけない高齢者が続出しているのです。年金だけでは食べていけない高齢者たち、ここ最近韓国の高齢者を襲う最大の脅威は歯止めの効かない物価高騰です。例えば鶏卵は3個で約1600ウォン、約200円となっており、年金だけでは卵すら満足に買えない惨状です。食料品や外食の価格はことごとく値上がりし、まるで欧米の先進国並みの高物価水準となっています。2023年7月の消費者物価指数は前年同月比で
5.3% 上昇し、物価上昇率は一段と加速しています。政府は焦燥感を隠せない状況です。統計上の数字以上に国民の生活実感としての物価高は深刻の度を増しています。特に年金生活者や低所得層は限界を超えていると経済学者のチョン・リョンホ教授は指摘しています。ソウル市ソンドン区に住むキム・ミジャさん76歳は年金だけでは食べていけない。子供たちに経済的な負担をかけるのは忍びないが、仕送りをしてもらわないと生活できない、と嘆いています。キムさんの月々の年金受給額は43万ウォン、約5万1600円で、生活費の大半を占める家賃の支払いにも、ことかくありさまです。韓国政府は物価高騰に対処すべく、非常対策委員会を設置し、連日のように会議を重ねています。企画財政部は30品目について、総額約92億ウォン、約11億400万円を投じて、納品単価の引き下げを支援すると発表しましたが、焼け石に水、場当たり的対応との批判も上がっています。経済学者のパク・サンヒョン教授は、物価高の背景には、世界的な原油価格の高騰や、中国の需要増に伴う輸入価格上昇、ウォン安、韓国の高金利政策など、複合的な要因が絡んでいる。構造的な問題に踏み込まない限り、抜本的な解決は難しい、と説明しています。一方で日本では、政府の物価高対策と日銀の金融政策が功を奏し、2023年7月の消費者物価指数は前年同月比で 3.1% の上昇にとどまりました。政府は年金生活者や子育て世代向けの支援策を拡充し、年金受給者への臨時特別給付金の支給額を2万円から5万円に引き上げるなど、きめ細やかな対応を行っています。もちろん物価高は起きていますが、他国と比較すると、これでもまだかなり緩やかなものとなっているのです。そして、韓国の経済危機は政府の失態によっても加速しています。韓国政府の海外不動産投資の失敗が追い打ちに。物価高騰にあえぐ国民だけでなく、韓国政府も海外資産の大幅な価値下落により、深刻な財政危機に見舞われています。韓国の国民年金基金は、アメリカの商業用不動産に約660億円を投資していましたが、この投資が完全に失敗に終わり、投資額のほぼ全てを失う事態となりました。特にニューヨーク市内の高層オフィスビルへの投資は、コロナ禍による空室率の上昇で、物件価値が 45% 以上も暴落し、建物自体が債務超過に陥りました。韓国政府系ファンドの米国不動産投資の失敗例は、枚挙にいとまがありません。ニュージャージー州の大型ショッピングモールへの投資では、約380億円の損失が発生し、ロサンゼルス市内のオフィスビルでも、約290億円の損失を計上しています。韓国政府のずさんな投資判断により、国民の大切な税金が海外で溶かされてしまったと言わざるを得ません。2010年代前半は、世界的な超低金利と不動産市場の活況を背景に、韓国政府は海外への大型投資を次々と行っていました。しかし、これらの投資資産は大幅に値下がりし、総額で約1640億円もの巨額損失を計上することになります。韓国企画財政部のチョン・ギョンホ次官は、政府系ファンドの海外投資の失敗は痛恨の極みだ。国民の厳しい批判を真摯に受け止め、再発防止に全力を尽くす、と陳謝しています。韓国の金融システムは様々な構造的問題を抱えており、不良資産が加速度的に蓄積されつつあります。韓国の外貨準備高は約71兆円と世界第9位ですが、日本の3分の1以下に過ぎず、質的な面での脆弱性も指摘されています。ソウル大学経済学部のイ・スンジェ教授は、韓国の金融システムは日本と比べると量的にも質的にも10分の1以下のレベルにある。このまま韓国の金融機関が借金まみれで経営破綻に陥れば、1997年のアジア通貨危機のような金融危機が再び起きかねないと警鐘を鳴らしています。一方、日本の金融システムは世界的にも最も健全で強靭だと高く評価されています。日本の外貨準備高は約197兆円と世界第2位の規模を誇り、経常黒字を長年維持しています。さらに日本政府は国内外の経済環境の変化に柔軟に対応しつつ、金融システムの安定性を維持するための施策を打ち出しています。金融庁は地域金融機関の経営統合を促進するための制度改革を進め、中小企業や個人事業主への資金繰り支援策として、信用保証制度の拡充や、実質無利子・無担保融資の措置を講じています。
特に年金を運用している GPIF は、2023年の運用収益を過去最高の34兆3077億円としています。GPIF は160人が200兆円を運用するという少数精鋭のチームですが、だからこそ有能な人材がしっかりと年金資金を増やしてくれているのです。瀕死状態の韓国経済に明日があるとすればこれしかない。ではもし韓国経済が復活するとすれば、どのような道があるのでしょうか。韓国では中小零細企業や自営業者は売上高の激減に苦しみ、数多くの企業が倒産や廃業に追い込まれています。韓国中小ベンチャー企業部の調査によれば、2020年の中小企業の売上高は前年比で 23.7% も減少し、倒産件数は前年比 18.2% 増の 12,714 件に上りました。加えて、半導体や自動車など、韓国の主力輸出品の需要減退やグローバルサプライチェーンの混乱などにより、韓国の輸出も低迷が続いています。2023年上半期の輸出額は、前年同期比で 7.2% 減の2817億ドル、約38兆7936億円と2年連続のマイナス成長となりました。さらに、米中貿易摩擦の激化や北朝鮮情勢の不安定化など、対外的なリスク要因も山積みです。国内では、所得格差の拡大や少子高齢化の加速、家計債務の急増など構造的な問題を抱えています。特に、所得格差の拡大は、社会の分断を深刻化させ、政治的な不安定要因にもなりかねません。韓国政府は、積極的な財政出動や金融緩和によって、景気浮揚を図っていますが、効果は限定的です。むしろ、安易な財政出動や金融緩和は、財政悪化や資産バブルを引き起こすリスクがあります。韓国の国家債務残高は、2023年6月末時点で、1064兆ウォン、約106兆4000億円と、GDP 比で 48.2% に達しました。韓国政府は短期的な景気対策だけでなく、構造改革を通じた経済の体質強化に取り組む必要があります。特に韓国経済の持続的な成長のためには、イノベーションの促進が不可欠です。韓国は IT 分野では世界的な競争力を有していますが、他の分野では革新が遅れています。そのため、もし今後彼らの経済を復活させるには、規制改革や研究開発支援などを通じて、イノベーションを促進する環境整備に努める必要があります。世界経済フォーラムのグローバル競争力報告2022年版では、韓国のイノベーション能力は141カ国中27位と、前年の23位から後退しました。また、韓国経済は対外依存度が高く、グローバル経済の影響を受けやすいという特徴があります。このため韓国政府は、自由貿易協定、FTA の締結や国際協調の強化などを通じて対外経済関係を安定化させる必要があります。韓国の貿易依存度、つまり貿易額の GDP 比は2022年に 65.3% と主要国の中で最も高い水準となっています。一方で日本経済は韓国と比べると相対的に安定しています。日本政府はコロナ禍における積極的な経済対策によって雇用と事業を守ることに注力してきました。その結果、失業率は低水準で推移し、倒産件数も抑えられています。2023年6月の完全失業率は 2.5% と低水準になっています。また、2022年度の企業倒産件数は6376件と前年度比で 3.3% 減少しました。さらに日本は高度な技術力と豊富な人的資本を有しており、イノベーションの潜在力が高いと評価されています。政府はデジタル化の推進やグリーン成長の実現などを通じてポストコロナ時代の成長を目指しています。内閣府の科学技術イノベーション基本計画では2025年までに研究開発投資を GDP 比で 4% 以上に引き上げる目標を掲げています。さらに日本は安全保障面でも安定した国際環境を享受しています。日米同盟を基軸とする外交・安全保障政策によって地域の平和と安定に貢献してきました。2023年4月に行われた日米首脳会談では自由で開かれたインド太平洋の実現に向けて緊密に連携していくことが確認されました。韓国経済が抱える課題は容易に解決できるものではありません。もし本当にどうにかしたいのであれば日本に支援を求めるしか方法はないのかもしれませんね。
あなたはこうした韓国経済の非常に厳しい状況についてどう思いますか？ぜひ意見や感想をコメント欄にお寄せください。最後までご視聴いただきありがとうございました。またあなたとお会いできることを楽しみにしていますね。